選挙管理委員会。今日午後、兵庫県知事選挙に初当選した斉藤元彦さんが兵庫県庁を訪れ、県の選挙管理委員会の石堂則元委員長から当選証書を受け取りました。任期満了に伴う兵庫県知事選挙は20年ぶりに新人同士の争いとなり、自民党と日本維新の会が推薦した元大阪府財政課長の斉藤元彦さんが85万8782票を獲得し初当選しました。戦後最年少の兵庫県知事となる斉藤さんは、選んでくれた県民のために力を尽くすと改めて意気込みを語りました。証書いただきまして、実感が湧いてきました。県民の皆さんからですね、県政を変えてほしいというご付託いただきましたので、しっかり改革をですね、していきたいなと思っています。新知事となる斉藤元彦さんの任期は来月1日からです。